皆さんこんにちは。今回は螺旋本国ピアリストです。基本的にはソース元の水晶ドアイ島を漂流する動画です。ソース元によりますと、前半には弓がほぼ必須というか推奨。後半は、敵の攻撃が痛いのでそれに注意すること、とありました。それでは、編成を見ていきましょう。適性の変化があった編成は、色をつけております。それでは、まずは自視合理境界から使いか。推奨は後半ですね。続いてトーマ編成、極めて低いから低いになりました。今回は、範囲ダメージが活躍したり、吸い込める敵が後半には多めなので、少し上がったって感じかな。続いて宵宮編成、相変わらず何とも言えない敵が多いね。数も火力でゴリ押してる感じですが、推奨度が高くなることはあんまりなさそうだね。前半推奨で、マトリックスが間に合わないなら北斗を起用しましょうとのこと。炎飛は推奨度合いでいけば宵宮と並んでる感じだね。ちなみに炎飛は後半推奨ですね。続いて、炎編成の2ページ目。フータオの評価が落ちました。今回は推奨度中へ。上でも下でもいけるけど、上はマトリックス。下は、集団戦が多めって感じなので。適正でいけば、微妙なラインって感じなのかな。ディルックは前半推奨で、中ですね。イエランとか入れましょうってことなんだろうか。多分作者が後半と勘違いしてると思う。ただ極めて低いからの低いへの上昇なのでなんとも。クレイは据え置き。今回は後半での使用推奨ですね。続いて水元素ゾーンです。ニーロー編成の適性が低いから高いへと。ウェネとは相性としては悪めだったので。あと普通にピックアップなのもあったり。後半は集団戦が多いので、まあ今更ちゃんと説明するほどでもないかな。そしてイエランの編成が推奨度極めて低いから低い。推奨は後半ですね。この編成はイエランを最低1突推奨です。無突だとあんまり組む意味はなさそう。続いて、アヤトの境界化は高く、列界化は低めです。どちらの編成も推奨は後半ですね。基本的にアヤトは境界化した方がいいですね。環境反応なので、十分すぎる編成となっております。列界化は基本的に使う理由はないですね。続いてアヤト水に編成。後半での推奨で、推奨度が中へとアップ。集敵能力があるので、あと普通に攻撃範囲も広めなので、上がったのでしょう。そしてここに編成は、どちらも低い、になりました。まあ、どちらにせよ中でもおすすめしやすいかと言われると若干ギリギリなので。どちらにせよ、あんまりおすすめはしませんね。使うなら後半が良いでしょう。そして、タルタリア蒸発、いつも通り推奨度は高めで。後半での推奨がおすすめ。感想としてはカズハがいる編成は推奨度が上がった感じかな。続いて風元素ゾーンだね。放浪者の推奨度が下がりました。推奨は後半で、敵が散らばってるとか。イエランを入れると単体に寄ってしまうとか。放浪者のターゲティングの問題で、うまいこと当てづらいとかでしょうか。ちなみに無突放浪者モチーフなしは銃撃連打が最適解なので、無理にイエランを入れる必要はありません。平蔵とかカズハナショナルは据え置き評価ですね。特に言うことはないかなって感じ。そして小編成とスクロース編成。小は今回は後半推奨ですね。今回小の推奨が高いままなのは、ターゲティング関係なく、落下攻撃のダメージを与えやすいからかな?個人的にはイエランよりも勝利入れた方が良いかなと思います。イエラン入りなら通常1ジャンプ落下攻撃がおすすめ。単体なら通常1銃撃ジャンプ落下攻撃とかもいいね。スクロース感電編成は今回低めだね。現状行く秋使うなら、境界化か蒸発編成に回したい気はするね。そして雷元素編成。こちらは据え置きですね。まずは、背の境界化編成。今回はマトリックスとドレイクが出てくるので、前半がおすすめだね。今回は敵の数が少ないので、ナヒーダの陰の懸念は少なめですね。そして、境界化やへ。境界化できることは雷元素の利点だね。イエランがいるため、上でも下でも起用が可能な編成です。そして、ライデンハイパー。
基本的には雷電を二突したいですが、最低でも九条貫突はしておきましょう。九条が弓なので、上でも下でもいけますね。続いて、雷電ナショナル。イエランを入れるなら前半で、行く秋なら後半でって感じですね。生涯がどうしても自己要因になるので、行く秋入れて後半で使う方がいいかもね。サソリと猫の殺意が高め。続いて烈火イカレザー。推奨度は中で、使うなら前半がいいですね。ただ、遺跡ドレイクが結構難所ですね。イエランを入れろって感じなのかな。そして、国政激化編成。12層前半推奨で、12位置を生き残ることが難しいと表記がありました。このテンプレだと推奨度高もない気がするね。素直に、勝利を入れるなりした編成をおすすめします。続いて草元素編成だね。アルハイゼンは超開花と激化編成。どちらも、前半でも後半でも推奨度が高いです。前半で使う場合はフィッシュルやイエランを採用するといいと思います。一応アルハイゼンだけでもドレイク撃墜はできますが、慣れだったり、若干の行動ガチャが混ざるので、おとなしく弓を入れた方がいいですね。そして、ナヒーダ超開花編成。基本的には前半での使用を推奨されているようです。ゆくあきとしのぶがいるとはいえど、12位置が辛かったら勝利を4枠目に入れることも推奨です。最後、けなり激化編成。今回は前半が適性が高いです。激化と弓、どちらもけなりが持っているのがいいですね。そして次は氷元素について。あやかと受けつは後半での推奨が高いですね。マグーたちは凍らないので位置コントロールをお忘れなく。エウルアは悲しいね。そして、関羽の凍結編成は推奨度は中。推奨は後半での使用です。比較的敵を吸い込めるので、ウェンティの起用もしやすそうですね。そして、妖怪関羽は今回も推奨度は高めのようです。使うなら後半が良いでしょう。そして元祖ナショナルはいつも通り普通。7の編成もいつも通りあまり推奨されていませんね。氷元素最後は、ガイア氷に妖怪編成。推奨度は今回も低いままでした。星4攻略においては一応選択肢の一つではあるかなと思いますが、自分はこの編成使いませんでした。ガイア無凸なのもありますけどね。最後、イワパですね。イットの編成が推奨度が高い、になりました。螺旋の後半を破壊してくれます。前回のように元素シールドの敵もいないので上がった感じでしょうね。今回は元素アタッカー勢は、放浪者のみ中で、ショートイットは高い、という感じでしたね。強行とノエルはどちらも極めて低い。まあ、ノエルだと火力が追いつかないことが増えたよね。という感じで、本国著名サイトの螺旋推奨ティアリストでした。いかがだったでしょうか？面白かった方。高評価チャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。